コチャルメル層は、雪の下カチャルメルソ層属の多年草。地中の根茎は長く、横に這う。花後、地中に、ンペ片ン状の葉を護生させた草デーダを出して繁殖する。根室葉は護生し、長さ2から1 5トルになる葉鶏があって、まばらに繊毛が生える。葉診は、長さ2から5センチメートル、幅2.5から6センチメートルになる、高卵形から、卵円鶏で、 木部は深い心形、先は、絵頭、または、二部頭で、円は浅く五列し、さらに不正の巨子がある。葉の両面に立った荒池毛と、微小な線毛が生える。下記は4から6月。下景は高さ20から30センチメートルになり、形容はなく、単線毛が密生し先に2から10個の花を、相乗果女につける。花柄は、長さ2ミリメートルになり、 単線毛が密生する。学頭は浅いを塩水型で線状突起が密生し、学列片は5個あり、長さ1ミリメートルの高三角状乱形で鼻時には開けでする。花弁は5個あり、高子色、または単行緑色で、長さは4ミリメートルになり、右上に細く7から9列して、魚の骨状になり、外面に線点があり、鼻きには反曲する。 雄水はここあり、学列編と補正して花番状につき、劣開直前の役は炭鉱色になる。脂肪は、貝で、一室に二個の心側があり、果中二個は短い。果実は、果てで、果中間の方向線に沿って金状に開く。種子は、卵状大型で、長さ約1 2ト、mm、ルになり、種比は、暗緑色になる。日本固有種。本州、四国。 九州に分布し、山地の渓流沿いや湿った臨床などに生育する。本属の植物は日本には10種ほどがあり、外見的にはどれもかなりよく似ている。花が咲いていないと判断が難しいものも多い。その中で、本種は、湯水が5本であり、それらが他の種では、花弁の基部にあり、つまり花番の縁に生じるのに対して、本種では、花弁の基部を離れ、 花番の上に生じる点が独特であり、この点を確認すれば区別が容易である。ありがとうございます。